ぐっと押さえてみます。これは大丈夫ですか？はい、大丈夫ですね。じゃあこんな感じでちょっと下げます。はい、2、3でしょ。そうするとまあ大丈夫だって言ってるわけですよね。はい、そうするとじゃあ第2回目はもう少し、じゃあもうちょい強めでいってみますねっていうふうに聞きながら少しずつグッてやると痛いから、はい、ずーっと押さえておいて、じわじわじわでどうですか、この辺どうですか、どうですかって聞いていきながらずーっと押さえておいて、射法っていうのは強い力を加えておいて溜めておいてからさっと抜くんですね。ぐーっと押さえておいてからパッと抜くんですよ。はい、じゃあ次いきます。